メイコです。フィアナだぞ。今回はですね、ビックリマンで疑問に思っていたことを独自に調査してみた結果を皆さんにご報告したいと思います。もしかしたら理由を知ってる人はいるかもしれないですけど、私は知らなかったんで調べてみたんですよね。何を調べたのだ。こちらです。どうしてヘラクライスとの剣に書かれている文字はセント極楽剣なのか。これ私ずっと不思議だったわけよ。普通さ、拳ではなく剣と思うじゃない。確かにな、剣だしな。なのになんで拳なのかがわからなかったわけよ。これだから私最初デザイナーがごじったと思ったのよ。剣と書くところを間違えて拳を使ってしまったとか、あるいは意図的だったとしてもビックリマンってダジャレ的なことをやったりするから、そういうシャレ的な意味合いで言ってんのかと思ってたのよ。ところが調べたら違ってました。違ったのか。違う、結構意味合いがあった。おそらくビックリマンファンの中には、特に私みたくあまりストーリー的なところに興味がない人は知らない人も多いと思うので、この件についてロッテに代わって説明したいと思います。説明してみろ。まずヘラクライズトっていうのはざっくり言うとロボットなわけよ。そうなのか。そう、このロボットを作る上で、ここもざっくり言うと12の天使の力が必要だったわけよ。なるほど。で、それぞれの天使の力をこのヘラクライズトにインプットしていったわけなんだけど、その力をインプットした天使の一人に静か女天という天使がいたわけよ。そうなのか。この静か女天が剣法の使い手で、その剣法が正太極拳という剣法だったらしいのよ。で、インプットするときに戦闘極楽拳秘宝という力をヘラクライズトにインプットしたそうなのよ。その結果、剣に戦闘極楽拳の文字がついたと。そういうことか。そう、つまりこれは宿っている力の名前であり、別にこの剣の名前ではないということね。なるほどな。ではこの剣の名前は何なのだ。この剣の名前は魔力逆転ソードという名前ね。ちょっとダサいな。でもこれのおかげでブラックゼウスに勝ったからね。これがなければ負けてたかもしれないからね。いや、この力はあってよかったよ。結局名前は間違いではなかったということか。間違いではない。でもなんでそんな紛らわしいことしたのだ。それはわからない。そもそも剣法使いなのに剣を渡すというのはどうなんだ。剣使いがそういう剣をヘラクライストに与えつつ、そういう技も与えるでよかったのでは。それがまあすっきりはするよね。違和感だな。ここからは私の勝手な推理よ。ヘラクライズとのキャラ作りに関わった人の中に東龍が大好きな人がいたのかもしれない。誰だそれは。私特撮も好きなんだけどさ、大昔の特撮でチャッカー電撃隊という戦隊がいたのよ。シリーズ初の追加戦士があった戦隊なんだけど。そうなのか。で、電撃隊の一人に東龍というキャラがいるのよ。これが設定ではボクシング元ジュニアウェルター級世界ランキング第2位のボクサーなわけ。強いな結構。ところがこの人ってボクサーキャラなのにダイヤジャックに変身すると剣を使うというね。そこは拳で戦うんじゃないのかと。それは変だな。むしろ拳で戦うのは大地文太という元学者の方で、変身するとパンチで戦うんだけどね。逆だろ普通。この微妙な設定のズレを覚えていた人がいて、それをヘラクライズトに転用したのではないだろうか。そのまま剣術使いが剣を与えて剣術をインプットするなんて面白くないとひねりたいと、そこで思いついたのがチャッカー電撃隊の東龍だと。あいつはボクサーなのに剣使ってたよな、それ面白いなと。でもそのまま設定使うとパクリになるから、ここは剣法使いにしようと。そうして
生まれたのがヘラクライズトなのかもしれない。マジか。知らないよ。ただ、設定的なところが、チャッカー電撃隊的なところは、あることはあるよね。もしかすると、なんか雑誌とかで語っているのかもしれないので、その辺詳しい人がいたら、ぜひ教えてください。教えてやってくれ。ちなみに、大レンジャーの天魔レンジャーも、変身前はボクサー設定だけど、変身するとなぜか蹴り技の拳法使いになるという、不可思議設定だったね。なぜ合わせないんだろうな。というわけで、私からの調査報告でした。また何か疑問があったら、調査し、報告したいと思います。頑張れ。